ナイアガラです。あんなに高いところに。だけよ。木もあった。あった？本当じゃな。あれを出した後打ち出すんだろう。ああ、打ち出したナイアガラの滝。あれちょうど真ん中からついたけど人がつけたんだよね。わあ、端まで行った？行ったね。わあ、すごい。